サロー宣教の港へようこそ。このお話は日本で最初のプロテスタント宣教師、またヘボン式ローマ字で有名なヘボン宣教師ジェームズ・ヘップバーンの物語です。クララが帰ってくるとジェームズの家は花が咲いたように明るくなり、新しい活動も始まりました。ジェームズの日本語の研究は矢野龍山の助けを借りて順調に進みました。この龍山は仏教の寺で神宮の医師として長年働き、5年前ブラウン宣教師に日本語を教えた人でした。龍山さん、あなたは漢文が読めますね。漢語の聖書を訳してもらえませんか？聖書ですか？無理にとは言いません。暇な時でいいのです。これが聖書です。では一応預かります。最初は仕方なく日本語教師をしていた龍山でしたが、ジェームズたちの自分を捨てて日本人のために働く姿に心がだんだん開かれていきました。その頃ジェームズたちと一緒に働くようになったバラ宣教師も龍山に熱心に伝道しました。龍山さん、お元気ですか？イエス様はあなたを愛しています。今日も神様からの力をいただいて日本語を勉強します。あの宣教師たちの力はどこから？この聖書か。恐る恐る聖書を開き読み始めました。なんと不思議な書物なのだろう。神はその一人子をお与えになったほどによう愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。こんなに心が感動する本は初めてだ。龍山は毎日聖書を持ち帰り熱心に読み、漢語の聖書を訳し始めました。マルコやヨハネの福音書、創世記、出エジプト記と訳していきました。そしてバラ宣教師の日本語の日曜礼拝にも彼のしもべと一緒に熱心に出席しました。そうしているうちに龍山の心に信仰の思いが与えられました。ジェームズたちはマカルティが書いた真理一という信仰の教えを聖句で説明した本の翻訳を終えました。いつでも印刷できる版を木で彫って作りたいのだが、龍山、誰か版木師を知りませんか？キリスト教の本の版木を彫るなんて、そんな危険なことをする人はいません。せっかく翻訳した本でしたが、版木がなければ印刷はできません。がっかりしたジェームズでしたが、以前彼が病気を見てあげたユダヤ人の商人の家に、なんと版木師が住んでいるという話を聞きました。あなたの家に版木師が住んでおられると聞きましたが。はい、私の土地に家を建てて住んでいます。キリスト教の本の出版は禁止されているのですが、日本人に聖書の御言葉の力を知らせたいのです。協力をお願いします。協力しましょう。仕事場で掘るのは危険なので、私の家で掘らせましょう。神様、ユダヤ教である彼が心よく協力してくれるのは神様の導きだと信じます。また印刷へ一歩前進しました。感謝します。果たして無事印刷することができるのでしょうか。この続きはまた次回宣教の港で。よーそろー。御言葉の蔵。誘惑に陥らないように目を覚まして祈っていなさい。マタイ26章41節。言葉の意味。誘惑に陥らないようにとは、悪魔の攻撃に負けないためにということ。目を覚ましてとは、悪魔の攻撃を知り、御言葉によって戦いの準備をしてということ。祈っていなさいとは、とにかくすぐに祈って神様に戦っていただきなさいということ。誘惑に陥らないように目を覚まして祈っていなさい。マタイ26章41節。お話
話の家キリストの学び屋へようこそ。主の武士とは祈りの戦士でもあります。今回は祈りの戦士シリーズの第1回目。祈りはクリスチャンにとって呼吸のようなものだと言われます。でも祈りの戦いに負けることも多いです。今日は祈りの敵を知り、しっかり戦えるように学んでいきましょう。学びの時間です。今日は祈りの戦士、敵を知り戦うっていうことについて学びたいと思います。じゃあ最初に前にもう学んだ祈りについて少し復習してみましょう。まずお祈りっていうのは神様とお話しすることですね。そして神様ってすごいとか、ごめんなさいとか、ありがとうとか、神様お願いしますなど何でも神様にお話しできます。お祈りにはルールがありました。最初呼びかけるときは天の神様とか天のお父様って呼びかけます。そしてお祈りの最後にはイエス様のお名前によってお祈りします、アーメンというふうに言うんでしたね。覚えてましたか？そしてお祈りはいつでもどこでもできます。声を出してもまた静かにでもできるし、目を閉じて目を開けて、またお祈りの姿勢も立ったり座ったり寝転がったりしてもお祈りすることはできます。そしてお祈りの答えははいといいえと待ちなさい。いいえっていうのはもっといいものあげますよっていう意味でしたね。そしてどの答えであっても神様が一番いいことをしてくださる、そのことを信じて期待しましょうね。ではお祈りはどうして難しいのか。実は私スクイツタエさんも祈りは難しいと思っています。なぜでしょうか？悪魔に負けちゃうからですね。敵はお祈りを邪魔するんです。誘惑したり騙したりして、その悪魔の攻撃を知ってしっかり戦っていきましょう。まず悪魔はあなたの心の中にこういう考えを入れようとします。時間がないよ、後にしようとか、いろいろ思い出して祈りが集中できないっていうふうになったりします。また悪魔は嘘をついてあなたを騙します。あなたは罪を犯してたでしょう、そんなあなたの祈りは神様に届かないよとか、あなた本当に信じて祈ってんの、信じてないんじゃないの、そんな祈りはダメだよとか。そしてまた悪魔はあなたに絶望を与えて祈らないようにするかもしれません。神様はあなたを愛していない、祈りは聞かれないなんて言ったり、神様は自分勝手なあなたを見捨ててるよ、罰だよ、だから祈り聞かないよとかね。じゃあ悪魔の攻撃からどうやって私たちは守ればいいでしょうか。それは悪魔のあなたがこういうふうにいろいろ言うときにこうやって撃退すればいいんです。まず時間がない、後で祈ろうって時は一言でいいから祈り始める。また何かをしながらでもいいから祈ります。御言葉には私を呼べ、そうすれば私はあなたに答えっていうふうに言ってます。そしてまた集中できないときは声出して祈るってことがいいですね。また嘘をついて騙されたときは、いいえ、神様に罪の告白すればいいんです、私は今から罪の告白のお祈りしますってお祈りしていけば大丈夫です。また祈りがダメかどうかは神様が決めることで、信仰を与えるのも神様です。何でも祈ればいいんです。もし間違った祈りをしたら神様がちゃんと訂正してくださるんです。聖書にこう書いてあります。私たちの大祭司は私たちの弱さに同情できない方ではありません。ですから私たちは憐れみを受けて、また恵みをいただいて、大胆に恵みの御座に近づこうではありませんかとあります。自分は弱くてダメだって思っても大丈夫です。あなたは神様の前に出ることができるんです。そしてお祈りします。イエス様はあなたのことを理解してくださるからですね。そして悪魔が絶望を与えようと思ったら神様を思い出してください。
神様あなたをとっても愛してる方です。神様はあなたを愛さないってことができない方なんです。だから安心して神様の前に行くことができます。そして神様の子供は試練があるかもしれないけど罰はありません。だから絶対にあなたを見捨てることはありません。ヘブルにもこう書いてます。私は決してあなたを離れず、またあなたを捨てない。悪魔のいろんな攻撃に御言葉の約束を信じて、悪魔の嘘や誘惑に戦いましょう。そうするとお祈りが大胆にできるようになります。だからまずは短くてもいいです。小さな祈りからでもいいです。祈ることを始めていきましょう。そうすればイエス様が働いて戦ってくださるので必ず勝利することができます。じゃあお祈りしていきましょうね。祈りは悪魔との戦いと言われます。だから戦いには武器が必要です。武器は神様の約束の言葉です。祈りの戦士は戦いの最前線で神様と一緒に戦いをするのです。今回の学びを通してあなたも祈りの戦士になってください。今日のお話は祈りの戦士1、敵を知り戦う、野巻。祈りを邪魔するものは何でしょうか。祈りをしないときはどんなときですか。めんどくさいって思うとき。じゃあどうしてライ君はめんどくさいって思うの。眠たいとか時間ないとか何祈っていいかわからないとか。それってライ君のわがままじゃない。もちろん祈るか祈らないかを決めるのは私たち自身だから自分のわがままかもしれないけど、実は私たちの心に攻撃したり誘惑しているものがいるんです。誰でしょう。悪魔だね。悪魔はいつも神様の喜ばれないことを選ぶように仕向けるんだ。そっか、自分だけが悪いって思ってたけど悪魔のせいもあるのか。そうだよ。じゃあ祈りの敵である悪魔とどうやって戦えばいいのかな。悪魔の攻撃のやり方を知って戦いの準備をすればいいのかな。そうです、みーちゃん。じゃあ悪魔はライクにどんな攻撃したと思う。例えば祈ると時間がかかるよ、今祈らなくてもいいんじゃないっていう。お前が祈らなくても世界は何も変わらない、祈る意味ないよっていう。そうだね。そういうふうに悪魔が攻撃してきたらどうやって戦えばいいでしょう。聖書を読みます。ピリピ4章6節、何も思い煩わないで、あらゆる場合に感謝を持って捧げる祈りと願いによってあなた方の願い事を神に知っていただきなさい。とにかくあらゆる場合だからいつでもどこでも祈るのです。特に祈るのやめようかなという思いが来たらすぐに祈り始めるんだよ。歩きながらでもお祈りできるから、学校へ行く道の途中でもすぐに声出して、天の神様おはようございます、今日も一日守ってください、イエス様のお名前によってお祈りします、アーメンって祈ることですよ。じゃあ天の父ちゃん俺を愛してくれてありがとうっていうふうに祈るんだ。ライ君そうだよ。めんどくさいと考えている時間があれば、天の神様祈るのめんどくさいんだけど何回でも短い祈りできるように助けてくださいって祈ることができるよね。短いお祈りを何度もするなら私にもできそう。目を開けて祈ることもできるし、声を出してもいいし、心の中で祈るのもいい。歩きながらもできるね。あなたと神様との時間だから邪魔されないように祈りましょう。僕はお祈りをするとすぐ頭の中で友達とかゲームのこととかが出てくるんだ。そう、
それも悪魔の攻撃だよ。そういう場合はどうすればいいかな。有名な祈りの人々、どうしているかっていうと、膝をついてお祈りしてるんです。痛くて祈りに集中できるみたいですよ。痛いのに集中できるの？お祈りしてるとね、なんか眠くなったり他のこと考えそうでしょ。だけど膝でついて祈ってると膝がとっても痛くなるので、イエス様の十字架の痛みを頭の中で考えながら何時間も祈るんだよ。すごいね。また誰もいないとこで声を出して祈るのもいいよ。また祈る言葉をノートに書いて見ながら祈るのも集中できるね。ノートに書くのめんどくさいよ。そうね。でもお祈りをこうやって書いてると、後で読み返して、あ、自分はこんな風に変わってきたんだなって分かって面白いですよ。またお祈りの課題を書いたノートを見ながら祈るのもいいかも。例えば1週間の祈りのノートなら、こんな風に上に曜日が書いてあって、そしてその日にお祈りするテーマの課題が書いてあります。そして具体的に何を祈るかを書きます。そして祈り始めた日にちを書いて、お祈りが答えられた日にちも書くことができます。そして月から日曜日まで毎週そのテーマに沿って祈るんだよ。例えば月曜日は家族のために祈る、お父さんがイエス様を信じますようにとか、お姉ちゃんが受験勉強しっかりできるようにとかね。じゃあ火曜のテーマを友達のためにして、誰々が教会に来られるようにって書いて祈る。友達と喧嘩したら早く仲直りできるようにって書いて祈るということだね。じゃあ水曜は病気の人のためで、教会の誰々の病気が早く治るようにって書いて祈る。そうです。そういうのが週刊お祈りノートです。毎週祈ると1年間で52回お祈りできますね。またこれ以外に月間の祈りのノートやカレンダーもあります。世界の国のために祈ったり、いろんな問題抱えた人のために祈るのもあります。私そういうノート見て祈りたい。祈りたいけど罪を犯したらお祈りなんて聞いてもらえないんじゃないかなって思って。これも悪魔の攻撃。悪魔は私たちが罪を犯してがっかりした時にお祈りさせないように騙すのです。だから罪を犯したら神様にごめんなさいってお祈りすればいいんだよ。祈っても神様が聞いてくれてるかどうか分かんないと祈る気持ちがなくなる。これも悪魔の攻撃。祈っても無駄だと思わせたり、神様が聞いてくれないと嘘をつきますよ。それに対してどうやって戦えばいいかな。神様の約束を信じること。そうだね。どんな約束があるかな。聖書を開いて読んでみようか。私は決してあなたを離れず、またあなたを捨てない。私の目にはあなたは高価でたっとい、私はあなたを愛している。私を呼べ、そうすれば私はあなたに答え。そう、悪魔の嘘は御言葉の剣で戦うから、暗唱聖句が大事なんですね。悪魔は私たちがお祈りして神様と仲良くなることをなんとか邪魔させようとするんです。だから祈らないと私たちは悪魔の嘘に騙されて神様のことを疑ったり罪を犯したりするようになります。祈ることはクリスチャンの権利です。この世界を作れた偉大な神様とお話しできるんだよ。こんな素晴らしいことなんてないよね。もったいないじゃない。しかも神様は私たちの祈りに応えてくださるんだからね。あなたも短い祈りから始めて祈りの戦士になりませんか。はい。ではお祈りします。目を閉じて手を組んでください。天の神様、あなたは私たちに
お祈りということで神様と交わることができるようにしてくださいました。ありがとうございます。でも悪魔は私たちを攻撃して神様を信じさせないで、またお祈りさせないように仕向けます。どうかその戦い方を分かったので、これからは祈りたくないなと思う時にすぐに祈って、短い祈りで勝利していくことができるように助けてください。また祈りのノートなど使って毎日祈る時もあなたが与えてください。神様の祈りの戦士として私たちを用いてください。イエス様のお名前によってお祈りします。アーメン。今日の指令書一つ、悪魔はどんな風にあなたのお祈りを邪魔するのかな。一つ、今日あなたがお祈りしたいことは何かな。邪魔するものに負けずしっかりお祈りしていこう。ではまた次回キリストの学び屋でお会いしましょう。ごきげんよう。バイバイ。誘惑にないように目を覚ましていなさい。マタイ26章節。つまり悪魔の攻撃に負けないために、悪魔の攻撃を知り、御言葉によって戦いの準備をし、とにかくすぐに祈って神様に戦っていただきなさい、ということ。わかったかな。悪魔の攻撃に負けないためにどうしたらいいのか、わかったかな。誘惑に陥らないように目を覚まして祈っていなさい。マタイ26章41節。御言葉の蔵。